いやめちゃめちゃ涼しい。私の方が反応がいい気がする。今これでだから車で向かってもらう。駅まで時間が10分くらい。吸わないけど別に。ひんやりする。これは非常に危険だ。なんか予想以上に道が。入れるんだね、入り口のところ。
線上今後南大線上今後南大線上今後南大線上今後違いましょう。
南大新返上今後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 今滝行が終わりました。あ、かなさん2回目の滝行いかがでしたでしょうか。前回が7月1日ですごく暑い日だったから、今回は9月10日で、ちょっと気温も下がって、水温もちょっと冷たかったんで、ちょっと今回は冷たさに私はびっくりしたけど、でも水圧とかにはなんかね、耐えられた2度目だったんで、そんな感じでした。順番もね、今日何人20人ちょっと20人ちょっとの中の一番最後っていうね、早い人は多分1時台とかから入ったのかな。1時台1時台か2時台前半ぐらいかな。ね、で私たちが入ったのは多分16時回ったぐらいで、もうだんだん、ね、なんとなく暗くなってきてで水温もどんどん下がってきて、コンディションとしては一番結構ね大変な時で、でもなんかね、その分身が引き締まるって言われたから、ラッキーだったんでしょうね。あら、きっといいご利益っていうかね、あとなんか頑張った達成感がものすごいねえ、いやね、かんなさんも耳が痛くなりながらも頑張って今日のことを生かして、また明日から頑張りましょう。